お前のおかげで目が覚めた。所詮刀は人を殺す道具だ。大丈夫か？大丈夫か？手に入ってるって言うんだろ。大丈夫。叩き切るよ。大丈夫か？そんなデリデリ容赦あれはできないぞ。うんこついてる。ありがとう。綺麗になったぜ。優しい。ということで今日は刀のレビューじゃないわ。今日は刀のレビューじゃなくて、どうでしょう、これ。ライデンソード本物みたいでしょ。リリリリー。まあ前一回外見レビューしてたけど、無事手術っていうか、まあベーシック改造から帰ってきて、今日は実写レビューをしてみたいと思います。おい、追い込まれた狐はジャッカルより凶暴だぞ。黙れ小僧。お前兄さんが救えるか。お前兄さんが救えるか。じゃあ早速実写レビューに行ってみたいと思います。イエーイ、どんどんバッパス。まずセミから撃ってみたいと思います。まあ、このようにダニーも感じるセミのキレということで、次フローと、次フローと、玉切れだ。早いでしょ。じゃあ次に5メーター射撃をやってみたいと思います。見えない。右が見えない。命中精度は素晴らしいんだよ、これ。ちゃんと狙ったとこに行く。じゃあそれの精度は長距離で試してみよう。誰かさんの長距離でやってみましょうか。次にじゃあ 10m 撃ってみたいと思います。違う、つってあれ予想だってなかった。違うか。問題なく当たるぞ。どっかの FN FN だっけ。 FN うんこ。 FN うんことは大違いですね。次にじゃあ 25m 打っていきたいと思います。見えねえな。ポップ通りそうかな。わっ、 OK。じゃあ次フロートで打ってみたいと思います。まあまあまとまりますね。うん、まとまりますね。弾が少ねえなこれ。相談数何発。多分30ぐらいしかないと思います。新しく買ったんですけど、うん、973 で、ね、うん、かっこいいんだけどちょっと相談数が思ったより少ないですね。フルで打つもんじゃないな。フルでセミですね。次に長距離射撃を攻めていい。 50m オーバーの、うん、OK。 お、風がよいしょ。フロートで行こう。まあ当たるね。まあまあこの 50m どっかの FNC よりは全然当たりますね、うん、距離もね、距離もあるし、うん、ポップアップ調整すれば全然持っていけますね。さすが ICS。 ちょっと ICS 多いね、うん、ああ973のベーシックカスタム素晴らしい、とてもいいですね。汗だくだけど暑いね。もうもうやばい。夏にこんな格好するもんじゃないで。暑い暑い。Oh, this is so beautiful. Wow.Amazing motherfucker! Yeah! 刀アクション。アクション。I told you! Motherfucker! サイレン。結局素手でいく。結構メルトモが多いと思うんですけど、まずやっぱコンパクトで取り回しがいい。
まあ拡張性はトップレールさえ買えばいろいろつけれるし、そこもいいかなと思います。3面レール最初からついてるし、まあやっぱり海外製だから、 ICS 製だからフルメタル、丸いのはねプラスチックだけど、うん、ちょっとやっぱりフルメタルだから剛性も素晴らしいですね、うん、ギシギシしないです、ギシギシしない、うん、素晴らしい、うん、あとはボルトトップしっかりするし、フルストロークだし、フルストロークで下がりますね、うん、さっきの中段率もやっぱりいいですね、ちょっと最初らへんあれだったけど素晴らしいですね、まあ調整したのもあるとは思うけど、まあエアソット973で調整してます、973のベーシックカスタムでもさっきの性能だから、多分アルティメットもっとすごいんじゃないかなと、ぜひ皆さん、トップのショットよくかもしれない、アルティメットです、基地が近いから課金する、基地が近いからうるさい、閉店か帰るか、あとは折りたたみもできるし、 CQB とかさらにこれでコンパクトに攻めれる、まあメリットはこんなもんですかね、次にデメリット何で俺がデメリットだ、まあこっちが丸い製のやつと比べてちょっと何緩いっていうか締まりが悪いっていうか締まりが悪いまあちょっとこっちがガバガバなんで、うん、グラグラがちょっと強い感じが、ガバガバ、ガバどう思います？右手で変えられるから大丈夫そうだね、こっちが一応やっぱり多分どの銃もそうと思うけど折りやすいみたいで、だから、まあ、カチャカチャ引かないように動かす時とかは、移動する時とかは、うん、ワンタッチ？ワンタッチだ、こっち下げたら見えるかな、こっち下げたら取れるので、いいね、いいでしょう、やっぱりフルメタルだから値段は少しありますけど、あとは、まあ、トップレールが最初はついてないっていうのもちょっとデメリットではあるかな、買ったら3000円ぐらいで売ってますけど安いね、うん、まあ、これぐらいかな、こんなもん、こんなもん、いい銃ですね、リロードとか ICS はね、最近勢いに乗ってますからね、これ AK と一緒か、かけるやつは、ああ、前に、うん、まあちょっとリロードが AK みたいに引っ掛けないといけないからちょっとやりにくいかもしれない、慣れが必要ですね、うん、初めて新品買いましたけどとてもいい買い物ですね、やっぱり973で調整もしてもらって素晴らしいかなと、デメリットはロマンがない、鼻水垂れてるとりあえずとてもいい銃ですね、素晴らしい、じゃあ次その刀のレビュー、刀いきますか、はい、刀勝ったな、勝ってよかったなおお、やるねやるねさすがさすがライデン受け継いでる、うんこついてないか、うんこついてない、綺麗に掃除、これで FN うんこ切ろう、アッキーにペロペロしてもらった、あこれですこの素晴らしい輝き、一応鉄製なんですけど刃は自分で研いで落としてます、ライデンの構えを、Move, bitch! Get out the way! Get out the way, bitch! Get out the way! Move, bitch! 怖い、怖い。じゃ何、最後に。最後に FN うっふんこちゃん、ふんこちゃん、いい柔道。Come